最近いろんな種類の化粧品が発売しているそうですよ。ここ数年で爆発的に増えましたね。シド君は男の子ですし、興味がないのも仕方ありませんね。聞くところによると口紅だけでも100色はあるそうですよ。そういうわけにはいかないのです。たとえ全て持っていたとしても、使うのはお気に入りだけになってしまいますからね。ええ、まさにその通りです。ですが、その数ある中から一つを選び抜くところも化粧品選びの楽しさなんです。それはもしかして化粧をしなくても可愛いということ？もう一回言ってください、シド君。